さあ今日は徳井さんを招いてのカヤック大中継です。朝から皆さん準備しています。カヤックに機材を積んでおります。いつも以上に機材も多いですね。そしてこの中継車から電波を飛ばすための準備もしています。おー、このイカダの浮かぶ海をカヤックで進む予定です。やっぱりこの間抜けたら面白いよね。時間で見たことで今日の監督の千葉さんです。よろしくお願いします。 AD の小川ちゃんです。そしてやることがない山中です。それでは今日の無人島へいろいろ機材を運びます。徐々に近づいてきました。周りが岩場でやっぱり大きい船ではつけられないという島ですね。ということでこの岩場からよいしょ上陸。ほとんどが岩場の島なんですね。ちょっと緑あるけどすごいね。無人島にサブを作ってます。すごい機材運びに来てるやん。そして対岸の中継車へ電波を飛ばすためにアンテナをセッティングしてますよ。その数なんと合計5つかな。もちろん電源必要ですからね。発電機が4台。いやー、あー大中継ですね。こっちもご苦労。出てない、出てない。カメラの電波が出ていないということで今調整してます。なかなか一発ではうまくいきません。さあ海の上にカヤックで出てきました。なんと今日は生中継用に僕のカヤックカメラが2台もついてますよ。横にはカキの養殖のイカダもねありますけど、こんなアングルで見ることなかなかないですからね。準備が着々と進む中この人も到着です。おはようございます。おはようございます。いや天気も良くていいですね。ちょうどいい、ちょうどいい。お願いします。やっと夏っぽいことできる。夏何もしないですか今年。何にもしないですね。今日思い出作りましょう。はい、コッサン2人の、コッサン2人のもっと座ってもらったからごめん。もう見せられた。こっち怖いっすね。夜の海は。